そろそろジョーフィット。いやジョーフィット俺の前の家は狭かったから、ジョーフィットマジ来んなっつってたけど、今回この家だったら別に全然来てもらっても部屋じゃあいついびきかくんだよマジで。ジョー見てるYouTube のコメントとかでなんかジョーと喧嘩したみたいななんか勘違いしてる人いるけど、全然そんなことないんで、ただ普通にタイミングが合わなかったっていうのが理由なんで。ジョーはいつマジいびきかくから前の家みたいに、その狭いとジョーのいびき聞こえるんだよね、でもこの家だったら多分ジョーのいびきも聞こえないから、だからジョーエアビー取んなくていいからね。お待ちしております。